はい、今ねどこにいるかっていうと、ポーランドのクラクフにいます。クラクフの夜の街を散策してるんですけど、ちょっと外れてしまって迷っちゃいしまいました。で、今いろいろと道をね聞いたんですよ。そしたらまあこっちの道だと何でも分かったんで大丈夫ですけどね。結構酔っ払ってる人いますね。ポーランド、まあそこはね治安悪くはないと思うんですよ。まあ一応女の子一人で夜遅く歩くってあんまりお勧めしないし、特に人気がないところね。なんだけど、まあすごく海外慣れした人だったら、まああんまり問題ないかなっていうところですね、ぶっちゃけの話ね。もちろん例えば先進国に比べたら、まあ治安的な面を考えるとあんまり良くないって言われるかもしれないし、やっぱ変な輩もいる。今前方から来てる方が結構怪しい輩もいますけど、まあでもなんとか大丈夫かなっていうね感じがします。フラフラしてるね。で、こういう感じで旧市街がまあ観光の名所の一つなんですけどね。ここは旧市街の外です。で、今ニコニコ皆さん話して、ちょうど今旧市街まで駅まで大体どのくらいかって10分ぐらいですね。まあこんな感じで見てるから、ホリデーインがあってそこのところは火事のあるって言ったんで今探し、あ、そこか、それじゃん、見つけましたよ、火事。ずっとなんか迷っちゃって向こう行っちゃったんだけど、なんとか見つけました。今から転入します。ホリデーイン、一応ネットの情報だとホリデーイン中にクラックのね、ホリデーイン中に火事があるって書いてあったんですけどね、ちょっとまあ見てみます。